皆さんこんにちは。こんにちは。白熱フットボールタクティクス第93回目の放送になります。本日は中そして高でございます。2人でお送りさせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやついに新体制発表会が終わり、はい、次年度2023シーズンの展望が少し見えてきたという。見えてきましたね。ファンにとちょっとワクワクする時期がやってまいりましたが、やってきましたね、まあ、この体制発表会を踏まえてね、我々が思うところというのをちょっと今日は語っていきたいと思います、うんうん。勝ち点の目標、補強の視点、新加入選手のスタイル、既存選手との融合、注目ポイント、そうですね、ざっとこんなところを素晴らしいですね、はい、見ましたので聞いていただければと思います、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、ということでまずは新体制発表会、うん、見ましたか高さん。見ましたよ。はい、私も見ました。ちょっとね、はい、中身ざっとなんか我々が興味あるね内容をまとめてみました。ほいほいほい。まず一番最初、まあ、いつも通り社長の挨拶がありました。ありましたね、はい。でまあ、気になったのはまた新規スポンサーが増えましたと。なんかね、日立グループとの関係良好感ありますよ ね。なんでここに来て3社も、ね、増えたんでしょうね。日立ソリューションズとハイシステムとハイテックか、ハイテックか、うん、3つ増えましたねと、はい、まあ補強品使えるならねどんどん使ってほしいな。素晴らしいですね。というところでございます。まあ、親会社との関係がいいことはね非常にいいですからね、うん、いいですね、はい、はい。で、いつも通り2部の方で、まあ、具体的に新体制が発表されましたと、はいはい。でまず背番号リスト、この後お話詳しくはしますが、また動画でねいつも通り流れましたと、ね、まあ、相変わらずかっこいい動画でしたね。結構、まあ、あれを楽しみにしてる人多いと思いますよ。そうですよね、うん、よかったと思います。はい。で続いて、まあ、ネルシーニョ監督の挨拶がありました、うん。でまあ、いろいろお話しされてましたが、気になった我々のポイントは2つですね。と、はいはい、目標はまずミニマムで勝ち点60を取りに行きます。勝ち点60だ、去年も60って言ってたし、前半はまあ30半分超えたんだけど後半失速しましたね。はいはいはい。なので去年のレイソルの勝ち点はいくつだったんだ、ちょっと調べますね。47じゃない、違う、あと47ですね。そうだ、前半30の後半17、ね、はいはいはい、あ素晴らしい、あ素晴らしいっていうか、確かに60だと、まあ、川崎の2位の川崎は66なので、うんうんうん、ACL 圏内に食い込むぐらいで、3位の広島が55なんですよね、うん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 、ACL 圏内に食い込んで、まあ、優勝争いを演じていきたいっていうのは、うんうん、まあ、確かに60と一つベンチマークできますね。そう、柏から世界を目指すには60が必要、はいはい、60というベンチマークなんでしょう、ね。まあ、これミニマムですからね。そう、ミニマムだから、うん、もっと取ってほしいです。あくまで優勝を目指すというところもメッセージだったかなと、はいはい。でもう一つおっしゃってたのが、はい、まあ、昨年のねちょっと不十分だった部分を補強しました今年は、うんうん。まあ、年齢的に若いんだけど、まあ、他のチームの主力級でも戦力にできてるから、うんうん、ちょっと見応えある試合を皆さんにお届けしたいということをおっしゃって、うんうんうん、まあ、この昨年の不十分だった部分っていうのはね、まあ、後々我々の方で少しどんなところが不十分で、うんうん、今年どんなことをしていくんだろうなみたいな妄想はこの後ちょっとお話ししようと思います、はい、了解です。でその後新ユニフォームが披露されましたと、はい、真っ黄色ですね。ね、ちょっとこの後またお話しますけども、はいはい、キャプテンは古賀太陽ということもその時に発表がされてしまうと不意に、ね、あのちょっとね、あの不思議な空気になりましたよ ね。今言われましたけど、やっぱ記者からすればはっきりいや私ですって言いたいところが、ちょっとさっき実はキャプテンマーク渡されましてみたいな、ねね、そういうことなんじゃないですかねみたいなやつね。一応なんかチーム指導してるはずですけどね、まだまあ発表もなかったんでしょうね、はい、ね、なるほどなるほど、はい、はい。でその後の新戦力の方々のインタビューがあって、はいはいはい、まあ、2部構成で、まあ、ベテラン組と、まあ、若手組分かれましたけど、うんうん、まあ、一部ここ抜粋してます、うん。で、まあ、ストロングポイント個人としての、うんうんうん、とチームに貢献できるところみたいな、我々が一番聞きたいところをちょっとざっと並べてみたんですけど、どうですかざっと見てみて。そうですね、なんとなく対戦した選手たちの、まあ、いいなと思うところを、まあ、本人も認識してるなというところですかね、うんうん。まあ、ジェイゴ選手の、ね、ロングスローとかね、うん、そうですよね、確かにロングスローでなんか一回やられた記憶ありますもんね、うん、そう、ちょっといいなって思いました、うん、なんかなかなかいなかったタイプ、確かに確かに、うん、高峰の展開対人力、うん、確かにそうですね、片山のポリバレントそうですよね、銭湯、うん、の得点直接するプレーもそうですね、立田、ね、ビルドアップもそうですね、うん、デュエル立田デュエルは強いイメージないですけどね、まあそうですね、ビルドアップのイメージは強いですよね、ビルドアップ上手なイメージありますね、山田攻撃でクオリティ出せる、ハードワークもか、ハードワークもちょっとネガティブにならずにやっていきたいみたいなね、まあ本人が多分足りない部分なんでしょうねきっとね、ああそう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 、そう求めてレースに来たっていうのはあるのかなとは思います、ね、そうでしょうね、はい、はい。なのでまあこの辺もちょっと期待しながらね、はい、この辺がどう噛み合うのかっていうのをまたこの後見ていきたいと思います、はい。
はい、ということで2023のメンバーリスト背番号とともに並べてみました。改めて見てみましょう、はいはい、赤丸が新加入の選手、はいはい、青丸が、背番号の変更の選手なんですけども、うんうんうん、先に背番号の変更田中隼人選手しかなかったですね、うん、もう既存選手はもう基本そのままと。ねえ、なんか割といい番号空いてますよね。まあ7番はさすがにやっぱつけづらかったかな。まあ、まあそれはあるでしょうね。13、15、17、18、案外10代も結構ねつけてないんですよ ね。結構いい番号、25とかね。ああそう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 。2とかね。そう、もう右ね、一番右の40番台に寄っちゃいましたねっていう。なんか今シーズンからでしたっけ、なんか50番台以降もつけていいですみたいなレギュレーションになったらしいので。まあ、そっちも人増えるかなと思ったけど、まあ、50でこうきっかりと収めてくる感じもなんか、ね、うん、そうね、まあ、あの達田選手の50番これはあのこだわりがあるっておっしゃってましたね。あ、言ってましたね、言ってました、ね、あの鈴木義則選手のリスペクトで、ね、なんかすごいいい話だなと、いい話ですね、全所属の思いましたね、チームメイトですからね、はい、やっぱ個人的には山田浩二選手がね11番、うん、これはやっぱ期待の表れって見ていいんですか ね、出世番号ですから ね、 11番ね、ですよね、うん、サビオも11番でしたしね、うん、うん、と、まあ、なんかね、あの7番を誰が背負うのか問題みたいなね、ちょっとなんか一部のサポーター界隈でもわわ話ありましたけど、まあ、結局誰もこう背負えずと、一旦ね、結論なんでしょうかね、一旦はでしょうね、はいはい、もっとねレジェンド級にもしねなるかもしれないので、今年誰かがね、うんうんうん、そしたらまたチャンスは訪れるかもしれないので、まあ、ちょっと様子を見てあげましょう。7番についてはですね、実はこれ40番台のこの46と49も赤だったからビンゴでしたね。はい、ということで次遺跡の噂もねちらほらまだあるので、はい、そちらの方も見てみましょう。すみません、はい、ということでまだ一応ね遺跡の噂が取り立たされている外国人選手、ね、すごい人いますけども、中にはねすごい服着てる人いますね、はい、下に2名、ね、まず一番上ね、上の人最近ねありましたよね、報道が数日ですよ、ね、デンマーク一部の選手で、まあ、もともとオランダのアンダー世代の代表でしたっていうね、うまあ、フィジカルもありスピードもありという選手ね、ジェイ・ロイ・フロートジェイ・ロイ・フロート、覚えられない、ね、覚えられないですね、なんて呼ばれるんですかね、ですよね、はい、ジェイかな、ジェイじゃない、フロートはないだろうな、フロートはない、なんかね、うん、お菓子っぽいですからね、なんかジュースのね、甘そうだね、ねえねえ、うん、見た目はねそんなことないんですけど、はいはい、でね、下2人がすごいですね、噂立ちましたけど、うん、まず左下、はい、ね、ルーカス・リマ、ルーカス・リマ、まあ、ブラジル代表にね、まあ、一時期呼ばれていた選手ではございますがと、うん、これね、あの知ってますよ、こいつ、私なんで、あのネイマールが怪我する時の代表ジーマンさんでしょ、ああ、うん、はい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 、うん、その時のね、すごい選手ですね、来れば最近ちょっと調子落としてるみたいですけど ね、 なんかね、うん、まあ、もう30超えてるし、うん、まあ、ずっとブラジル国内でプレーしてるし、はい、まあ、ヨーロッパに声がかかっても結局いけなかった選手で、そうですね、まあ、どっちかっていうとなんか輝ききれなかった選手っていう印象あるんですけどね、そうね、だ残り2人はフォワードですけど、この人だけ中盤選手 ね、 ね、うん、で、まあ、最後の1枚右下、これどういう報道だったんですかね、これ笑いましたね、あれはもう嘘みたいな噂なのか本当にコンタクト取ってたのかは知りたい、ね、うん、ルーク・デヨング、ね、ルーク・デヨング、信じられなかったですねこれは。今 PSV でしたっけ、 PSV の、そうオランダのね、そうバルサから移籍をして今オランダに確かいるんですけど、でもなんかオランダ人ね、さっきのね、あのジェイロイ・フロートもそうですからね、いや、そうそうそう、オランダでなんかちょっとコネをこう広げ始めたのかなですかね、うん、でブラジルのイメージはねやっぱレースありますけど、オランダにも、ね、ちょっと手を伸ばし始めてるみたいで、ちょっとここもね、あの楽しみにしながらね、ちょっと待ってみましょうよと。なんかジェイロイ・フロートは、うん、なんかあの今あのオランダワールドカップでこう躍進したのガクポって知ってます？ああ、ガクポね、はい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 、はい、あいつとなんかあのインスタをフォー相互フォローし合ってるぐらいの、割となんかこうオランダ国内では有名な選手ですね。ああ、そうなんですね。はい、まああのね、あの長身フォワードですし。うん、まあ、柏レースにないピース、うん、なはずですから、うん、まあ、ちょっとそこは期待してみましょうか、はい、というところで、そうっすね、はい、次ちょっとねユニフォームの方に行きましょう、進んでいきましょう、はい、うん、はい、ということで、ユニフォームね、新ユニフォームがいよいよ発表されました、はい、まあ、上がねまずフィールドプレイヤーですよ、フィールドプレイヤー、上黄色の下黒がファースト、はいはい、ホームね、で、うん、アウェーが白とネイビー、今回ネイビーパンツになりましたと、うんうんうん、で下3枚がキーパー、ね、ファーストがネイビーなんだね、あ、これネイビーなんです
ネイビーとグリーンとあとピンク、サーモピンクというね。かわいいですね。これかわいいよね。これかわいいですよ。あのこれ新体制発表会で佐々木選手が着てたんですけど、かわいかったですね、うんうん。本人も初めて言ってました、サーモピンク。サーモピンクね。で一応やっぱりこういうデザインコンセプトなるものがあるらしくて、なるほど、あホームページにこれからそのまま持ってきてるんですけど、はいはいはい、2023年ユニフォームのデザインコンセプトは熱水。熱水って言葉あるんですか？これ日本語として初めて聞いたんですけど、熱水、工事が載ってんすかね。ねえ、柏レースの歴史と誇り、支えていただいている方々への感謝と勝利に向かう揺るぎなき無垢な思いを創設からの太陽を象徴する濁りなきイエローを一色にて表現しました。なるほどね、濁りなきイエロー。いや本当に明るい黄色だよね。明るい黄色だし、なんかね、うん、もう本当に無地というか、うん、ね、シンプル。真ん中になんか変な模様が入ってる、線が入ってるわけでもなく、うん、至ってね、もう無垢なイエローです、ね。無垢なイエロー。あとあれだね、あの選手も、会見で言ってましたけど、星の位置が今回は肩に、左肩のところに4つ移りましたと、はいはい。なるほどね。これなかなか珍しいなと思ったんで、うんうん、あんま聞かないですよね。大体、うん、胸のロゴのところにありますもんね。うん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 。うん、なるほどね。なんでまあこの星の数を増やせるようにと選手たち言ってましたね。言ってましたね。はい。ちょっとこのユニフォームを買うかどうか迷いますね。あ、中さんそのタイプ？そのタイプです。毎回私ちゃんと熟考するタイプです。あ、正直な印象どうです？いやあのね、今までやっぱ模様入ってたから、うんうん、なんかその模様がどんな模様かなって楽しみにしちゃってた自分がいたから、なるほど、ね、おお濁りなきイエローかって今ちょっと驚いてるところ。なるほどね。その驚きがちょっとなんかちゃんとうまく落とし込める。まだ落とし込めてないけど、そうそうそう、ちょっと千葉銀カップぐらいまでには多分落とし込めると思うので。私結構パッと見かっこいいと思いましたよ。あ、本当ですか。結構ツイッター界隈でも、やっぱ一部のサポーターはなんかダサいとかいう意見がありましたけど、まあね。100人が100人全員納得するのも難しいですからね。いや、それは難しいですよ、はい。私はかっこいいと思いますけどね。はい、なので、即買いですね。はい、即買い。即買いです。はい、あのちなみに、今回、お尻の、ね、右お尻に日立ハイテクと、ああ、はいはいはい。新規スポンサー、右お尻につくというね。右お尻か、見えにくいな。そう、今時お尻にもスポンサーってつくんだなと。日立ハイテクさん、ちょっとなんかあれお金出してもらってね。ノワーズの外にね、正面とかにね、ちょっと行けなかったみたいね。そう、お尻にもあるっていうところちょっと気になった。エンブレムの上に赤いのがこれが何ですかね。ソリューションですか、ね。ソリューションです、ね。はい。なんかこのなんかあれですね、企業ロゴがなんか結果なんかいい差し色だったんですよ。差し色になった。そう。そうなんです。ロー付けとかね、はい、下の方の。そうなんです。なんでちょっとね、スポンサーがねどういうところについてっていうのもちょっと注目して、ね、なるほどなるほど、うん。買いに行こうかなとね、結局ね。はい、思います、はい。でここからが本番ですね、我々のね、はい、ちょっと来年度の戦術どうなりそうかという妄想をね、はい、ちょっとお届けしようと思います。はい、はい、ということで、うん、新シーズンの布陣がね、あ、メンバーが揃ったところで、うん、どんなフォーメーションどんな戦い方するのかなっていうのを、まあ、ちょっとね妄想ではありますけどもね、はい、ちょっとお話ししたいと思います。はい、まずこちら左側が、まあ、2022年度昨シーズンよくあるスタメンの、うん、まあ、メンバーとフォーメーション、うん、まあ、3バックありましてと、うん、で、まあ、ウィングバックが2枚いましてと、うん、だから守備陣はこれが下がってきて5バックになります。でそこにシーハシがいて、まあ、どっちサビオと、うんうん、でこのサビオとどっちがもう頑張って右左右往左往して守備頑張ってましたと、うんうんうん、で前にはまあドーグラスが細谷と、まあ、2トップっていうのが、まあ、うん、あ、通常通りのメンバーでございましたがと、ここからが右で、じゃあこれ全く同じ布陣で行った時にどういうメンバー構成なのかなっていうのを試しに並べてみた。なるほど、はい。これまあ見た時に、あのなんか個人的にはまずやっぱり一番後ろ少ないなと。確かに、うん、バックアッパーが確かに3バックスの機会が全員いないと、ね、そう、このセンターバックできる人っていうのがやっぱ少ないなと思ったので、これ3バックにするとちょっと厳しいのかなって、人繰りがあって、まあ、高峰選手とかもまあやってましたけどね、札幌とかでやってましたね、うん、だからできる人はまあいるっちゃいるけど、やっぱりこうメンタル的にあ、ね、ちょっと怖いっすよね。はい、というのと、やっぱ中盤の底、今この高峰選手の下に過去4人入ってますけど、椎橋、三原、熊田、加藤って4選手、やっぱここもちょっと、ね、人数多い気がしますよね、バランス的にはね。まあ中盤の底はだけじゃなくてね、比較的やっぱこう前線のインサイドハーフの選手も含めて、うん、例えば熊澤がもうちょい前なんじゃないかって話あるんですよ、うん、こういう多分その中盤以降の選手は人多いですよね。多いですよね、うんうん、まあというところで、まあ、あんまりこれ現実的ではないとね、
確かに3バックはちょっと不安かもな、不安だよねっていうのは確かに思いますね。はい、ということでちょっとメンバーをね、あの再度あのどこが適切かっていうのをね見た上で、こんなフォーメーションもしかしたらあり得るかもみたいなのをちょっと次のページね話してみたいと思います。はい、はい、ということでちょっと2つのフォーメーションをこちらでは並べています。うん、左側が、まあ、4-3-3、まあ、4-2-3-1 にもなるフォーメーション、うん、で右が、まあ、オーソドックスな、あ、クラシカルな 4-4-2 のフォーメーション2つ並べています。で、まず左を見ていただいてと、まあ、フォーバック、まあ、左も右もそうなんですけど、まずフォーバックと我々はまずは考えてます。まあ、先ほどお伝えしたように、ちょっと3バック、うん、センターバックだとちょっと人数的に厳しいしと思うと、まあ、4バックを来年の構想として補強もしてたんじゃないかなと、まあ、そんな気はしますよね。気はしますよねと、うんうんうん、はい、の上で中盤から前っていうので、うんうん、まあ、2通り考えていて、左側がまあそこまず1枚、でその前にまあインサイドハーフ2枚、で一番まあ前に3枚うん、置くと、うん、でまあ守備の時はこの左側の図でいうと仙藤選手のところと山田選手のところがまあ下がってきてと、横3枚並ぶし、まあこのサビオ選手と小山選手のところも、まあここもまあ細谷選手と3人で前線をプレスかけるイメージですかね。まあそうでしょうね、はい、まあこの左のフォーメーションだと、まあ仙藤選手と山田選手っていう、まあいわゆるこのトップ下じゃないですけど、一番前の一つ後ろのポジションで、まあ、クリエイティブな技を出せるような選手というものを並べられる一方で、まあ、ちょっと守備で不安があるかなと。まあそうですね、まあ、その守備力にこういわゆる個のね、あの力が長けているというよりかは、まあ、やっぱり仕掛けに長けている選手を置いているので、まあ、ここまあ豊島選手とかにすると変わってくるのかもしれないですけどね、小笠原選手とか、まあ、人の置きようではこういうのもありなのかなと。うん、そうですね、まあ、ちょっとワントップなのでどうしても、まあ、控え組が多い布陣の記載ぶりになってますけど、確かに、まあ、この辺も山本選手とかちょっとサイドの方で出たりとか、武藤選手も横に出たりとかあるかもしれないですけどね、左側だと。はい、タカさん、これ左側フォーメーションどう思います？そうですね、まあ、全体を通じてチームの補強を見たときに、なんかこうレイソルがやりたいと思ってるサッカー、2023年シーズンね、やりたいと思ってるサッカーに合わないやつが出ていって、合わせられるやつが来たっていう印象なんですよね。そのまあ一つの要因として、まあ、フォーバックにした上でビルドアップをしていきたいっていう立場になったときに、例えば上島とか、まあ、高橋祐二みたいな少しこうなんていうの、デュエルは強いけどビルドアップではちょっと不安がありますっていう選手が出されて、逆にこう残ったのが小型中、辰田みたいなこう足元の選手が来てみたいなところを含めて、まあそういうなんかこうやりたいサッカーに合う選手、それができる子を連れてきたなっていうっていうのがまずベースにありつつ、でまあそれをやる上でなんかこうしっかりこうディフェンスラインから前線にボールを届ける時のリンクマンになるような中盤の選手たちっていうのはやっぱりこう実績がある選手が多いなと、まあ、仙藤だったり、山田浩太だったり、はい、まあ、高峰だったりと、いうところがきちんとこう置かれながら、まあ、なんとなくこう4-3-3 のこの形にするとやりたいピースがこうはまって、やりたいサッカーがこうイメージしやすいかなというのが左側ですよね。そうですね、はい、だからまあ全体通じて堅守速攻カウンターよりかはちゃんとポゼッションで崩していくと、そうボールを握りたいんだろうなっていう意図は感じる補強を出したし、まあ、それができる選手が揃ってると思うので、まあ、そういうのを表現するには多分このフォーメーションが一番我々はね、いいんじゃないかという、まあ、感じですかね。そうですね、はい、はい、あとまあ C っていうなら、まあ、あの比較的こうなんですかね、守備コーチの時も前からプレスかけていきたいって意図を感じていて、なんとなくこう去年のレイソルって、まあさっきのページだといわゆるこの中盤の3枚が横にずれながらサイドもケアしてみたいな、要は疲弊していって徐々にこう後半途中ぐらいからタコ殴りになるみたいな、あったじゃないですか。ああいうのがなんないようにきちんとこう途中で変えられる選手がこう控えてる、で変わった選手も結構一定のクオリティがあるっていう、そこの多分こうものを担保するために、こう中盤の人数が多い、
っていうのも考えられると思うので、うん、そういうのを感じる、まあ、私としてはいい補強だったと思いますし、うん、それが、まあ、こういうふうに表れてるんじゃないかなと思います、うん、そうですね、うん、まあ、さっきあの新体制発表会の時でちょっと話しましたけど、あのネルシーニョ監督があの去年不十分だったところを補強してきたと、うん、まさに今タカさんがおっしゃっていただいた、まあ、ポジションやっていきたいというのもあると思うんですけど、うん、私個人的にはセットプレー、はいはいはい、あのこれは守備も攻撃もですけど、うん、守備の時はセットプレーでやられない、うん、攻撃の時はセットプレーから点が入る、うん、まあ、そんなチームになってればいいなってずっと思いながら見てたんですけど、この移籍動向を、うんうんうん、ぶっちゃけどう思います？セットプレーね、うん、まあ確かに一つプレスキッカーで明確な選手はいますよね。いるね、はい、うん、例えば山田浩太なんて蹴れますし、うん、あと熊澤もキック上手ですよね、うん、とか、まあ、比較的こうセットプレーで変化をこうもたらせる選手が多いですし、うん、あと一方でこうジーゴ片山っていうそのまあロングスローで武器にしている選手もいるっていうところで、比較的こうボールが、ね、うん、止まった状態からの攻撃っていうところには変化ができるんじゃないかなっていうのは感じますよね、うん、そうですよね、まあ、高さもありつつ、はい、フィジカルでも負けない選手ですからね、うん、ジェイゴ選手、確かに片山選手、ね、まあ、タサ選手もね本当に高いですからね、うんうんうん、こうコーナーキックとかも結構期待ができるんじゃないかなと、そうですね、そうですね、うん、のは思いますね。まあ、ちょっと強いて言うなら433のこのフォーメーション、まあ、4231もそうですけど、うん、まあ、それ不安なのは、うん、まあ、この中盤の3枚逆三角形の3枚っていうのは非常にこうなんですかね、まあ、433のフォーメーションをやるにしても、そう、この3枚ですね、とてもこうなんですかね、お互いのことをこう理解し合えるこうチームワークというか、うん、ケミストリーというか、うん、そこが求められるこの形なので、うん、例えばマンチェスター市で言えばロドリがいて、デブライネがいて、うん、ベルナード・シルバがいるみたいな、うん、結構その3人ずっと長くやってるので、うん、分かり合ってるっていうのが、うん、あって成立するフォーメーションなので、うんうんうん、そこがこの急増3枚で落とし込んでいけるのかっていうのは、まあ、キャンプとかでちゃんとこうすり合わせてほしいなっていう思いはありますね。そうですよね。いや、うん、本当コミュニケーション本当大事になりますよね。本当ここに書いたの3枚とも新規だし、そう、まあ、ジーゴ選手だって日本語めちゃくちゃうまかったですけど、すごいですね、うん、まあ、ただね、後ろ張るってなったら、まあ、この辺の選手ともねちゃんとコミュニケーション取らなきゃいけないし、うんうんうん、まあ、今僕らがここに置いてる選手が新加入選手が多すぎるのかもしれないですけどね。そうね、うん、やっぱりその辺で豊島選手とか、ね、とか志橋選手とかね、その辺が最初はベースになってくる可能性もあると思うので、うん、 そうね、そこはまあ要注目ですね、うん、様子見ながらって感じですね、うん、ただ楽しみです。いや非常に楽しみですね、間違いない。やっぱり、まあね、今回他チームの主力級引っ張ってきまって、うん、吉野監督も言ってますけど、うん、やっぱり実績ある選手ですから、そうですね、うん、それで、ね、どう融合するのかっていうのはもう楽しみにしていきたいところではございます、はい、そうですね。右側のまあ442の方は、そうね、さっき言ってたあのジェイロイ・フロートとか、あの辺が入ってくると2トップっていうオプションが考えられると思ってますね。今ちょっとドーグラス怪我してるじゃないですか。そうなんですよね、ここね、そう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 、ちょっとマイエーはまあ良い選手ですけど、まだちょっと経験が足りないので、かといって武藤細谷らちょっとまあまあ、なんかなっていう弱さがあるなっていうのもあるので、うん、そうだね、まあ、フォワードでちゃんとこうね計算できる2枚をしっかりこう確保できるんだったら、うん、2トップっていうのあると思うので、ね、だから本当取れれば高さもあり1人でもいけるし、この2枚で縦の関係とかになって崩せたりとかね、そういうのうまくできる選手だと思うんでね、あの噂されてだと思いますよ彼は、うんうん、まあ、そこはねちょっと注目ポイントですね、うん、で、まあ、あとウイングに入ってる、まあ、サビオにせよ山田小田にせよ、うん、まあ、小山松にせよ、うん、どっちかっていうとこう外に張ってドリブルするっていうよりは、うん、こうインサイドレーンに入っていって内側でプレーする選手なので、こっち中にこう、そうそうそう、そういう選手なので、ね、まあ、その両脇のサイドバックのジエゴと片山、うん、まあ、川口、その辺の選手たちが駆け上がっていくと、そうだろうね、もう こ, こっちガーッと上がっていくんだろうね、そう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 、本当に。でもそれも想定できしやすいですよね、うん、そうね、うんうん、なのでもそのためにもきちんとこう中盤でこう時間を作れる選手ってのは必要なので、うん、はい、まあ、でも44にも結構イメージしやすい、しやすいよね、うん、確かにここメンバー構成ですね、ここの2枚いいなと思うんですよ個人的に。確かに高橋、やっぱ高峰椎橋はね結構安心感あります、ね、安心感あるよね、こう2枚ずっしりここにいてくれると、うんうん、そうですね、中通ボランチは安心しますよね、うん、そうね、はい、はい、まあ、ざっとね、いろんな妄想を語ってきましたけど、はい、まあ、千葉銀カップからね多分この辺が明らかになってくると思うので、うん、またね、フォーメーションがね、あ、こんな感じでいくんじゃないっていうとかね、もう少し具体的になってきたらね、
分かってくればね、うん、またその話もしていきたいですね。はい、まあ、どんどん変わっていくと思うので、うん、まあ、それもねちょっと要チェックで今後も応援していきましょう。はい、ということで、今回の動画は以上になります。2023シーズン ACL そして優勝 J1、うんうん、まあ、タイトル、あの選手もみんな口揃えて言ってますけど、タイトル、タイトルね、のために我々も引き続き応援してまいりますので、皆さん、はい、一緒に柏レイソル界隈盛り上げていきましょう。行きましょう。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイ。